おはようございます。画家のぎそです。今日はですね、こちらですね、ガッシュというものをやってみようかなというふうに思います。こちら、ガッシュ。多分ですね、ポスターカラーと似たような感じなんちゃうかなというふうに思うんですけど、こちらを初めてですね、やってみようと思います。で、ポスターカラーって多分僕、もしかして商品名のことなんかな。要は、その日課さんですよね。日課さんが出している、ものをポスターカラーというふうに言って、一般的にはこのガッシュっていうふうに世の中で売られているのが、透明水彩ではない不透明水彩ということなんちゃうかなと予想してます。ということで、ポスターカラーのような感じで描いていこうと思います。過去に一度だけ確かポスターカラーみたいな描き方をやったことはあるんですけども、そういった感じになるのかなと思いながらやっていこうと思います。これはウルトラマリンやと思います。ウルトラマリンディープ。どんな感じになるかな。もう黒はいきましょうね。アイボリーブラック。で、そんなに色数は使わんでしょうね。ちょっと紫があった方が良さそうな感じはしますね。これは紫です。バイオレット。ほんの少しでこれはいいかなと。そして、緑系はターコイズブルー。なぜこの、で、描くのはですね、すみません。こちらですね。描くのはこちらのシャガの群生している素晴らしい写真ですよね。僕が撮ったんですけど、群生している写真を描こうと思ってます。で、緑系が、レモンイエロー。で、こちらがビリジャンかな。違う、パーマネントグリーンディープ。ここやろうけどね。赤はいらんとして、あと茶系がちょっと黄色系かな。これが、パーマネントイエローディープ。バーンとしてんのかな。結構な量出してますよね。バーンとしてんのはちょっとでいいかな。この辺でもよかったと思うんですけどね。このぐらいで描けるんじゃないかなというふうに思います。あとは白です。これ白はまあまあ使うんちゃうかな。ごめんなさい。このグリーンは結構使うの。ごめんなさい。この間に入れたかったですけど、すみません。こういうのはね、ちゃんとね、出すときに、しっかりと計算してやってください。あとはパーマネントホワイト。チタニウムホワイトだと思いますけどね、多分ね。で、筆は大きいハケと、大きなハケ、平筆がある方がいいかな。こちらの平筆ぐらいと、あとは先の尖った筆ですね。これも、ラフィーニさんの10番。OW って書いてます。ちょっと先が尖っているような感じなのかな。だいぶ前に買ったこれは、ナムラの営業さんが来た時に買うたような記憶あるんでだから一回も使ってないというのがバレてしまいます。5、6年前に買ったような記憶があります。よいしょ。これでいけるんちゃうかなと思います。このぐらいで。もしかしたらもうちょっと細い平筆も使うかもしれません。これぐらいのサイズですね。の平筆、ぐらいかなと思います。まずですね、画面を水浸しに浸します。じゃあ。結構ね、水浸しです。よいしょ。もうほんと少しだけ、もう場所ね、もうなんか主役になる部分と、斜めに大きい線とぐらいの感じで、もうほとんどもう形は、取ってません。あとはもう感覚で描けるんじゃないかという予想を立て。で、この大きい筆も初めのうちだけです。じゃあ。水をもうびちゃびちゃに。アニメの背景とかを描くような感じ。紙はですね、キャンソンボードと呼ばれるものを用意しておきました。よいしょ。今、アニメの背景なんかね、別にこんな風には書いてないですけどね。ウルトラマリンと黒。この辺かなぐらいの感じで塗り残しながら、シャガちゃんですね。これは、そこやね。どこやったかな。で、ある程度もうね、暗い色とかは一発で決めれるなら、一発で決めたいとこですね。
銀閣寺の確か中で撮ったような記憶が、確かね、これ銀閣寺やったと思いますよ。ビュー。あ、こう水がついてない。ビタシ。水ビタシ。よいしょ。青と黒を入れたもので、で、下の方もちょっと暗いと。よいしょ。で、ちょっと緑を入れました。ビリちゃんでした。あ、違うな。パーマネントグリーンでしたっけ。少しね。後ろの方も少しですね。ほんまに見ながら描いとんかって感じでしょ一話見てますよ、まだまだ濃く、まだまだ暗く、3ミリ厚のキャンソンボードなので、まあ結構厚いですね。ワトソンでもこれ出てることが分かったので、ワトソンですね、3ミリ厚とかでもいいかもしれませんし、まあ、アニメの背景とか本当になんか画表紙かなんからしいですね。それでもう水をびちゃびちゃにしてやるというね。まあ、今はもう全然こう、あれでやってデジタルでやってますけどね。で、乾かないうちにやれるだけやってしまうんですけど、その際に、まあ、後で明るい色で上げていくので、暗いところをどんどんこう頑張って沈めながら、形はなんとなくこう描きながら、この辺かなっていうのをこう、多分こんな感じだと思うんですね。まあ実際僕が仕事してたわけじゃないのでですね、もののけ姫はこうしてできたっていうのを見たりですね、小川和夫先生のあれを画集を見たりとかしてこうかなと予想立ててるだけですのでね、小川和夫先生とかですね、あとはもののけ姫はこうしてできたというね、昔 DVD があってそれを見て、自分なりにこう勉強したというだけですので、間違えててもすみません。今なんかこう YouTube とかでもね、そういうのアニメの背景の描き方とかありますからね、皆さんそういうのも参考にされてみてください。ちょっとずつ落ち着いてきてますね。でちょっと全体濡れましたので、少し、明るいのも入れたりとかしながらですね。とはいえそんなに明るくはないと。後でこう明るいの前をっていう風に書いていく感じなんで、まあ多分一番難しい技術ちゃうかと思ってますが、僕はなんかアニメの背景があって本当に世界に誇れる技術やと思ってるんですよ。技術なんかいらんとかいうね人もいるかもしれませんし、別にそれはそれでいいんですね。それぞれの考え方があっていいわけです。またもうちょっと暗い色を少しですね、隙間とかにも置いていきながら、おそらく皆さんね、何をしてんのかあまりのスピードでわからないと思いますが、まだね、世界にはすごいものがあります。その中でも日本のアニメーションの背景画っていうのはもう本当にね、山本二三先生とかね、すごいなと思います。で、ちょっと大きい筆、から次は中間ぐらいの筆に、移行していきましょうか。で、このね、シャガちゃんを少しこう、後ろの方からでも描いていこうかなと思います。ちょっとこの
セルリアンブルーみたいなのと混ざってにじんでいくね感じですね。まあ主役とかがあんまない、もう本当にこれも背景画みたいな感じになると思いますけども、それでもこの真ん中あたりに光がね、キラッと当たってる感じが非常に綺麗ですよね。少しこう色が落ち着いてきていますけども、ぐいぐい行きましょうね。こうチャンスとばかりね。で奥の方のこう隙間とかですね、こういうところとかも少しこうですね、詰めながら、よいしょ。ちょっと混ざりすぎましたね、ここね。初めてですのでね、許してくださいね。よいしょ。まあ多分ポスターカラーの描き方っていう感じだったらこんな感じなんかなと、ポスターカラーと同じような描き方やったらですね、こんな感じが合うのかなと思いながらやってます。黒とウルトラマリンブルーが急げですね。隙間のこうにじみが少し弱くなってはきていますけども、またこう水やっぱ多くしたいなと思ったら霧吹きなどでかけてあげてもええと思いますしね。この辺なんかもう乾き出してますね。でまたちょっと白が弱くなってきているので、少しですね、シャガのですね明るさみたいなのを少しだけこう入れてあげて、まあもう乾き出してるとこもありますけどね。セルリアンブルーと紫を混ぜてですね、髪の白さが一番やっぱり白いですね。でちょっと中継ぐらいのこう葉っぱを思い切って描いていってみましょうか。しっかり混色して、これはもうしっかりある程度混色した方がいいような気がしますね。どこやここかなと。よいしょ。ちょっと画面の端の方がですね、ちょっと力足らずになってきてるのがあるので、少しこう画面の端まで、少しですね、もうこの辺はちょっと乾き出してますね。一回もう乾くんやったら乾いてもいいかもしれませんね。端の方もだいぶ乾いてきてます。多分もう後ろ描いて、で前出していく感じやと思うんですね、ああいう技法っていうのは。それがなかなかこう水の乾き方とか、そういうのをある程度こうですね、調整しながら、もう経験で相当やっていきはる感じがして、いや、すごいなと。やりながら今ね、全然わからんわっていう感じなんですけど、まあそれでもね、やっぱね、絵描きなんで、最後にはなんとか、こねくり回してでもなんとかするというのがおじさんですけどね。まあ多くの人はね、こんな写真撮れへんわというツッコミをしているでしょうね。もう乾き出してますね。
どうしてもなんかまた湿らしたかったら少しこうしたら馴染むんちゃうかなとは思いますけどね。でもやっぱりこうシャープな線を引きたくもなってきますよね。パレットはこうなんかいくら描いても拭き取れますんでね、こうやって水つけたらそこはやっぱ絶対いいですよね、こうやってねビヨーとね。ただおそらくこう透明水彩と同じである程度こう重ねることが難しくなってくる時間帯が来ると思うんですよ。だから重なる前に暗くしたいんやったら暗くしたいとか、下地にしときたいんやったら下地にしときたいという風にしていかないといけないかなっていう風には思うんですね。下地をこう描いておきたいと思えたら下地を描いておくっていう風に、その辺がこうやっぱりこの不透明水彩は必要なんちゃうかなと。この描き方ですよ。この描き方ね。今やってる書き方の場合いいですよ。別にこう乾かして一層一層って書いててもいいんですよ。そんなもんもう自由ですからね、皆さんね。おじさんは皆さんがね失敗するの怖いやろうからおっちゃん失敗しとるんですよ。ね、それ分かってくださいね。こういうの見てね、自分のなんか方法がまた新しい方法を編み出したら新しい方法を編み出したらいいんですよ。ね、これ完全にこうね後ろの絵の具がこうね後ろの絵の具っていうか、水入れもねしっかり洗うとことある程度綺麗なとことで分けてるんですよ、こうやって。でものすごい綺麗なとことかね。で光がちょっと強く当たっているシャガとかを少し探し出しながら少しこう描いていってみて、少し水が乾いてきている状態でですね、正直どこ書いてるかよく分かってないです。はい。この辺かなぐらいの感じです。この辺かな。後ろの方にも見える茎とかもね、少し細い線とかをですね、描いてあげて。この辺にね、ピタッと光が当たっているところみたいなところ、こういうところはもうやっぱ大事にね、描いてあげてですね、どこなんやろうなっていうのとかですね、こういうところはこうなんか、あまりこうミスのないようにしてあげたいところですよね。で、この辺にこう光が当たっているこう、茎があるなとかですね。もっとやっぱ暗くしといた方がよかったかな。むずい。でも面白い。やっぱね、新しいことするとやっぱね、面白いですよ。なんかもうね、いつもこんなんですもんね。面白いわ。ね、なんかね、もうある程度暗いね、ですね。で、ある程度一旦乾かしました。で、ここからはちょっとこうより前に出てきている部分とかを中心に、もちろんそれ全てではありませんけど、描いていこうかなと思います。ちょっと細い筆とかを使ってですね、シャガちゃんの、この辺かな。やっぱりこう、乾いた上に描いていくとエッジが強くなりますから、そういうことを少し意識しながら、エッジが少し強くなるよと。後ろにある花もありますしね。この辺はこうつぼみ的なやつかな。で、このね、もう透明水彩のようにちょっとこう絵の具の乾いてない中にこう描いていったりしても面白いですしね。
こうなんかキラッと光ってるなと。全部描くわけじゃなくて、例えば光っているところを中心にとか、手前のところを中心にとか、ピントが合っているところを中心にとかね、なんかある程度こう自分の中で法則を決めてあげてですね、描いてあげてください。で、暗い、茎みたいなとこもね、少し探し出して、描いてあげたり、もちろん明るい茎を描いていくんですけど、とりあえず例えば暗い茎を描いてあげたりして、でそこの中に明るい色をね、細かいけど、ちょっと差し込ん、効果なかったな。ちょっと差し込んであげたり、この透明水彩だとね、ペッてできますけど、あんまり不透明水彩は効果なかったね。覚えていきましょうね。水彩絵の具ですからね、これもね。もちろんね。不透明なので、こう上からぐっと覆い尽くしていくことができると。乾いてもある程度取れますもんね、こうやってね。でもあんまり混色しすぎると今度色が汚くなりすぎてしまうので、その辺っていうのはちょっと注意しながらですね、進められることをお勧めします。油絵に関しては相当深い色を出していけばいいと思うんですけど、水彩またはポスターカラーに関してはね、あんまりやりすぎるとだいぶ汚くなることありますからね、混色もね、ちょっと適度に、抑えるとこは抑えてあげないといけないかなというふうに思います。白とか黒とか結構使えますね。ガシガシ使えますね。こない使うとは思わなかった。暗い中の明るい色っていうのはちょっとね、あんまり浮き出てくるように描かないようにちょっと慎重になりながら、ある程度絵皿とか出してそこに色を作っておいて描いていくという感じで描いていらっしゃいますもんね。なんかアニメとかのね、あれ昔のやつ見るとね、なんかわかりますわ。これで混色するっていう作業じゃなく、ある程度この辺の色使うかなと思ったら大量に置いておく方が確かに効率ええんやろなっていうのが描きながら勉強になります。少しですね、外側から形を決めるような仕事が少し入ってきたりとかして、形が外側から浮かび上がってくるみたいな感じで描いてあげたりですね。この辺なんかもう一発で奥が決まってたらもっと良かったんでしょうけどね。よいしょ。入ってきて面白いですね。初めの段階でもっと暗くできたんかななんかそこがやりながら、あの段階でもっとできたのか、書きながらずっと今思ってるんですよ。もっとできたのかなとね。なかなか僕の中でこういうところは限界に近かったような気がしたんですけど、もっともしかしてできたのか。そういうのが次の課題になっていくわけですね。もっと暗くしてあげた方が良かったのか。やっぱ乾いてきた色と乾いてない状態の色の違う、ちょっと違うので、そこが
油絵描きにはまだ慣れないとこですよね。どうしても僕らは、ある程度こう、塗った色がそのまま油絵って乾いてくれるので、透明水彩にしてもアクリルにしても色が若干変わるので、その辺というののこう予想がですね、まだこう経験不足で申し訳ないです。言い訳言い訳です。言い訳。すぐ言い訳する。このおっちゃんすぐ言い訳する。今もでもやってやる人いるんでしょうね。手書きでね。好きな人は絶対好きですもんね。なんとか点とか出そうも出せると思うんですけどね。そういう人がもっとこう増えてきてもいいと思うんですよね。昔のアニメーションの描き方を継承しつつというかね、そういうのがこう現場では使わなくなってもね、すごい技術だと思いますので、ある程度になってくるとやっぱ限界が絵の具がですね取れてきそうな感じがしていますので、ね、そういうの近づいてきてんなっていうのは感じてます。このぐらいでちょっと一旦乾かしましょうか。45分ぐらい経過ですかね。48分経過。さあ、最後の書き込みをしていこうと思います。より白いところを白く。で、茎とかでも見せ場みたいなところを描いていったり、その周りとかは少し描いていって終わりにしましょう。白ね。もう生の白に近いような感じで光が当たっているのを、ここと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 とかね。茎でもより明るいとこことかなんかね、そしてその周りとかですね、そういったところをちょっと触っていって、終わりにしようと思います。ね、この真ん中にこう黄色い、のがあって、そういったものも少し描けるなら描いてもいいかなと思います。ね、日本画みたいな感じだね。日本画の人に怒られそうですけど、ちょっと日本画のようなこう垂らしながらですね描いていくのはなんか面白かったですね。生の白に近いのはこの辺りと。で、そこにちょっと黄色い、真ん中にある黄色い真ん中とかかな、どこかな。一回も使わんかった、この黄色。少しね、レモンイエローもちょっと入れて。パーマネントイエローやったっけ。少しこういうのね、感じさせてあげて。よいしょ。で、もっと光が当たっているところとか、少しその周りの暗いところとかをちょっと描いていきましょうか。せっかくこれ出したいしね。バーンとシェンロみたいなのもこれ出してたのね。全然使わなかったですね。ちょっとこう枯れた葉っぱとかを探し出して、この辺かなと。この辺にもこう枯れた葉っぱがあるかなとか。この辺にもちょっと枯れた葉っぱが。画面の中でちょっとこう、茶系みたいなのが少し入ってくるとですね、印象また変わりますもんね。この辺にもあるかなと。それもこう全部ベタっと描くんじゃなくて、どこか光っているぞとかっていうとこ探してですね、その葉っぱの、中でもここ光ってるぞとかですね、そういうのをやっぱ見つけて、そこのところだけでもこう描いてあげたりですね、茎でも特にここ光ってるぞとかですね、そういったところを探し出していく。よいしょ。で、ちょっと暗めというか、まあ、次に明るいぐらいの葉っぱとか、ちょっとこう濃い緑のですね、葉っぱとかもこう描いていったりしてですね。久しぶりにポスターカラーに近いような感じで描いたらやっぱ面白いですね。ポスターカラーではないですけどね、ガッシュ。もうほとんどそのポスターカラーの、描き方
と何年前かな、もう2、3年前やったと思うんですけど、もうほぼ同じような描き方でしたけど、ちょっとこう日本画みたいな感じでなんか面白いなと。これぐらい絵の具をごってり乗せて耐久性があるのかどうかっていう不安はちょっとありますけどね。ねえ。よいしょ。最後こう見せ場となるところをぐぐっともうちょっとこう引き締めて、終わりにしたいなと思います。簡単に言うと、隙間の形やったり、モチーフの中が濃いところとかをちょっと描いて、ですね、このあたりのこう密度感を少し出してあげて、画面の中でですね、こう、ぐっとこう引き締まって見えるようなところみたいなのを少しこう出してあげると。これライブ配信でやっても面白いかもしれませんね。絵の具のこう質感みたいなのが透明水彩とまた全然違うから、見る人にはね、面白いかもしれないんで、近々やろうかなと。10日ぐらいなんで、11日ぐらいのね、連休中にやっている可能性は十分あるね。という感じでございました。いかがだったでしょうか。個人的にはなかなか楽しい作品に、これマスキング外したら全然印象変わりますよ。ギュッと良くなりますよ。ぜひね、これは最後まで見ていただけたらと思います。サインを入れようかなと。出しますよ。皆さんね、大注目のペリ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 。ちょっと中まで入ってってますけどね。よいしょ。後でこういうところは、少し直してもいいかなと思いますが、ちょっと日本画みたいで感じじゃないですか。これは面白かった。ということでいかがだったでしょうか。写が群生している光ドン完成です。本日もご視聴ありがとうございました。この動画良かったという方、ぜひグッドボタン、コメントください。チャンネル登録してない方、ぜひ。では。サイオストっていう歌を歌います。はい、X スタート。タタタンタンタンタタタン遊んでに言葉を覚えて何して言ってるのそうでよみたいなこともではだったなんであまおいあぶり白馬そう言葉を覚えてきたのかいいねそうだ思い出したぞだんだん出せ羽に言葉を歌っていてあどったチャンネル登録よろしくね。